今日フジロックやってんねん。フジロックの裏だ。今日フジロックやってんの。今配信。もう始まってんねや。あ、今日じゃないか。明日じゃない。明日だ。でもさっきライブ配信してたのなんだ。前夜祭。あ、前夜祭もある。うん。僕フジロックを全然見ずに30年過ごしてます。ただ今は YouTube でさリアルタイム配信してくれるから。今日やってる。そうですね。もう疲れるなら乗っかりたいんですけどね。でも結構だからみんな誰でも見てるって感じじゃない最近は。フジロック。リアルタイムで見れたらでもそうだ、あんな内番まで行かなあかんかったやつがな。確かに。YouTube で見れるってすごい時代やな。これでいいか。なんか奈良と会ってたよな。そういえば。そうなんですよ。奈良と。ダラマン？みんなそっち行ったら映らんのじゃん。ここしか映るとこない。あ、意外と狭いな。もうじゃあ映ってない。さっきのもう少し前に出て。いいね。いいね。いい。向かい合ってるね。誰も見てないけど。誰も見てないか。
だいぶあれ狂いましたね。あれ狂ったな。あ、結構4人も見てくれてあ、4人を見てくれた。うん。マジっすか。みほちゃん、うん。がんちゃん、ガンちゃん、みほちゃん、ともちゃん、ともちゃん、サムさん。サモさん。いいね。はい。今日3人です。2度は3人なんです。いや、ニノにもコロナ禍が吹き荒れましついにコロナ禍ですね。た。コロナの完全に。コロナの風が吹いたね。僕なんか全然これでだいぶコロナなってない記録長いですよ多分。長いな。南アフリカのえ、南アフリカでなったんだっけ？なんか3週間ぐらいすごい咳込んででもインフルエンザだねって言われてわかんないな、じゃあそこはわかんないはてな。あ、でもコロナで咳は効かへんか、あんまり。その最近はでそうもっすかね。どうなんだ。でも呼吸器のあれなんだか咳めっちゃするんじうんゃないですか、。あそうなんや最近はそうなんじゃない？あ、そうなんや。うん。あ、エビちゃんどうもです。最近は喉が痛いとかいう人が喉って言うけどね、今の人はね。喉ね。じゃあなんか2人で1曲やってください。2人で1曲あ、そういうのないか。今後にとジェンベじゃあもう一回またします。いいよ。いいよ。リベンジして。あ、そうだ。あ、何まあいいか。何？いや、さっきスクやってたからジェンベでスクやろうかなって思ったんですけど、いいよ。やめとこうかな。うんなんでやめなくていいよや。ったらいい。やりましょうか。うん。あ、くみちゃんいいんじゃない？やったらくみちゃん。じゃあ3人でやる。叩きにくいよ。多分っていうのがいいってことですか。うん。いや、結構貼ってあるから結構文字の立ち方結構辛いかも。なるほど。うんこみたいなこと言うかもしれない。なんでそういうこと家族言うの？的になると。いや、ズンズンでやってみよう。ちょっとでもあれやな。湿気のせいでかなりズンズンが。低いのかな？いや、もう全体的にもう湿気で。うジャンベはもうすっげえベタベタしてる。なるほど。ん。なんルンルンが全然音が出ない。いや、音は鳴ってるけど、うん、そうなんだ。多分ベタベタしてる。はい。すごいこの前俺貞子さんにビデオ送ってもらってマダンでカソゲドゥンのやって見て、俺その時さたまたまやけどこうベルの叩き方をいろいろ変えて、それで見たらそうカソンゲの時とかもカソンゲドゥンで踊る時もそうやけど、俺自分で見れてすごいこうやってこうベルをこう持ってなんていうのかな、こういう角度で叩いてること多いんだ。うん。そうで多分これが早く叩けて楽なんやろうけど、これやってる時っていうのはほとんどベル鳴ってないなと思って、かなりミュートされてるなと思って、で、まあ、だからこれの時とあとそのあえてこっち側の指を外してこう叩く時両方やってんけど、なんかこれ両方あった方がいいんじゃないかなって、こうずっとこれやったらなんかダメなような気がしてきて、オープンとミュートみたいな感じでちゃんと使い分けなきゃいけないんじゃないかな説。強く鳴らす時にはこう指を開いて、これぐらいいってこれを下に落ちるぐらいにやらへんかったらあかんのちゃうかなと思ったから今やってみようと思った。はい、それだけです。
あれやりたかったもんじゃあれちょっと久しぶりにあ。あ、なるほあ、3人になっちゃった。ベルそう来るんですかって言ってるよ、サムさんが。ど。え、ベルそう来るんですか。ベル、そうやねんな。こう来る。どこの場面で言ってくれてるかわかんない。だよ。もうダラマをこうしようって言うな。マリのそうなんだ。って言ってるけど、そうだね、あと30分だね。余るね、時間が。そうっすね。このセットだけだったらね。スヌでもやりますか。スヌやりますか。そういうのやる？いや、ちょっとゆったり。ちょっとすぐ早くなりすぎたね。そうだね、そうっすね。それのことらしいよ。サムさん言ったのはそれのことだって。あ、早くなりすぎた話。違うベルの話。あ、チンチンチリチンチンチうンチリチン。んいや、でもベルはそうやな。これはダラマンしかやってないってことでもことない。ダラマのスタイルわかんないけど。ダラマそうらしいですよ。ダラマじゃあそういうのでもやりますか。スヌはじゃあ玉をしましょうかね。おお。たまちゃんはああ、もうねちゃねちゃしてるな。ちゃんといく。しょうがない。いやー、なんか全部叩くのがなんかちゃんと叩くのが久しぶりすぎて。なんか食べてへんの？そうっすね、最近は。瓦ちょっと行ったんすけどね、ちょっとだけ叩いて終わっあ、ほんま。あんま乗ってこんかったんや。た。そうっすね、ちょっとだけ。まあそっちょっとち行ったらもうじゃあケンさんはあ、そうだね、そこがいいね。湿気がなくてすごいっすね。すごい湿気やな。ね、ここでこんな叩いても気持ちよくない。なんか玉も全然ボヨンボヨンな気がする。皮のな、ブルンって音しちゃうよな、なんかな。ベトっとしてる。はい、あ、佐藤さんも見てくれてへんねや、まさかの。具合悪いでしょ。よっぽど具合悪いんやな。佐藤さんそこまで具合悪いって珍しいな。だって熱結構出てるんじゃない？言ってたよな。コロナでないって言ったのに。志村けんは死んでないって言ったのに。なあ。志村けん。コロナはないって言ったの。志村けんは死んでなくて、なんか南の島にいる。そうっすね。サーコさんも一緒です。そうやろ。同じ志村けん死んでませんからね。そういうこと言わなくていい。
何？しばらくたまには厳しいリズムが厳しいテンポが早い続いてしまう。テンポってそうですね、ちょうど何もできない、あ、そうね、あるんや、空白のテンポあるんやそれは俺とタマの気持ち分かってあげられんかった。そこまではそうか。タマというかもじゃの気持ち、タマの気持ち、それまあたまタマ全般、いやいやたまに今の僕のレパートリーに空白のもうちょっと早ければマラカっぽいのもできるのに、いやそういうこと、そういうでもつまりまあ早すぎるってこと。早すぎるってことか。そうそうそう難しいね。そうそうでも他の楽器同士で合わせる時ってそういう常にさ、うんテンポの問題、ちょうどいいテンポの問題、あるよね仮想系にははっきりと早いとかさ、あるよね。確かに。視聴者が一人になっちゃいましあ、一人ひどいね。た。ともちゃん、あ、ともちゃんだっけ。生き残りだね、と思っとちゃう。もちゃん、さすが。お父さん優しいですね。ともちゃん優しいね。今4人で会話してる感じでむしろ結構難しいね、この3人でするのをやるの難しかっまあ適当にやってるからでしょ、でもそれは。そうですね、そうなんか久美さんの今後にが、なんかちょっと早いような、またそれその久美ちゃんはあえてうの、ん。あれやねんて、あえて早い。潰してやった。早くはないねんけど、テンポとしては普通やねんけど、潰してやったらすごい。いや、ケンさんが最初潰してたじゃん、だって。そうそれに合わせてだから俺は潰してやってくれって言ってるの。なるほど。今後に跳ねてるとダサいから、今後には潰して他のソロが跳ねてって、その両方リズムの中にある方が常にその調和しない感じ、しきらない感じ、調和しきらない感じがいいんじゃないかなと思う。なるほど。なんかいろいろあんねんけどな、それはな。あ、ともちゃん。なんかね、でもその久美さんが例えば揺れてるとかじゃなくって、僕は途中でいろいろ試みたら、このコンパだったらハマるなとか、合うなみたいなあったんで、僕がやろうとしてたやつがちょうどなんか微妙に取りづらいコンパだったっていう、その時最初の方にやってたの。だからそれが多分潰したからといって全員潰さなくていいって話なんじゃないの、それが両方ある方がいい。もじゃが言ってるのはそれだから取れて、もじゃのやってるのは取りにくいやつやったから、だから久美ちゃんが騙されて、違うところに入れてたよっていう話を。違いますよ。だってはっきり言って違うそういう話じゃない全米の方に合わせてたから迷子にはなってないけど、なるほど。でもこの間もマンジャそのトリッキーになやつがあるってこと？僕のやつですか？僕のやつそのは合わせにくいフレーズってのはどんな感じやってるの？頭抜いてるんですよね、うんその2週目ぐらい、ちょっと待って、いやなんかもじゃすごい自由に叩いてるのかなと思ったから、あんまりそこに寄せない方がいいかなと思ってそこに合わせてなかった。全米の方に合わせてたんだけど、ちょっと待ってください、これもうなんかもうダメだ。これはダーマンこの間やってくれたんじゃないの？やってくれたんですけど、すいません、勘違いしてた。それでいいね。これでいいです。でもこの前もマンジャニを潰したら早いってもじゃ言ったけど、その後もよくよく考えたり録音聞いたりしたけど、早かったらどんどん速くなるはずじゃん。テンポはなんかの音が自分と思ってんだけど、その話をしてるってことね。潰したら速いっていうもじゃが、テンポがもうそもそも違ったら、もうどんどん私の方が先に行くはずなんだから、ある音がもじゃが思ってるところよりも早く入ってるから、それを早いって思ってるんじゃないって。なるほど。それはそうでしょうね、多分、そういうことでしょうね。早いっていうのは早い、そういうことね。もじゃのに早いっていうのはそういうことね。だからニュアンスの問題じゃない。そうや、ニュアンスの問題だな。
テンポじゃないと思う。テンポが早いって言い方ではないんかもしれません。もしかしたらテンポが速かったらもう絶対に合わないはず。テンポはゆっくりだったもんな、むしろ。ちなみに話戻していいですか、うんそのいい足踏みながらできると分からなくなっちゃう。高い音がテンポで。あ、そんな難しくなさそうやんでも。今聞いたらそうっすね。うんそうだ、タブトゥトゥトゥルのあたりかな。それをだから今後にが潰してたら入るところがないと感じたってことじゃない？そうっすね、なんかすごい意識したら後半はあったんですよ。なんでそう自然とその僕の思ってるやつとはその違ったっていうですね、多分。多分でもそのケンさん言ってるのは潰してる人と潰してない人が一緒にいた方がかっこいいんじゃないっていうことを最近言ってんじゃない？で全員跳ねるとポップになりすぎてなんかダサくなるんじゃないっていうのを言ってて、その潰してる人と潰してない人がはまらないわけじゃん、でも同じテンポで並走してるっていうのがいいんじゃないっていう話をなんかずっとしてないっけ、2度で。そうですね、なんかそれは多分そのテンポが見えれば、簡単だと思うんですよ、結構、成立するの、だからそうですね、なんかここにあるんだっていうのを多分そうですね、まあでもある程度一緒に叩く中で認識合わせていかないといけないのかもしれないですね。なんか多分その結局は頭の感覚がすごい優れてるから、その違う訛同士が合うんだと思うんですよね。そう、それをだから久美ちゃんの頭の感覚が優れてないからすぐそういう話に持っていきたがるからその頭の感覚にやっぱ違いがあると、そのなんかそのそうっすね、なんか速いとかなんかその速いって感じるのは感じる、ただ単に感じたっていうだけで実際は速いのかどうかっていうのは置いといて、そのそうっすね、いや難しいっすね。まあ僕の感想としてはそうなるんですよ、やっぱちょっと前に来てて、その多分久美さんが頭だと思ってるところもそのちょっと前なんじゃないかなっていう、そのてんててんてどこだったか忘れたんですけど、それがでもマンジャニやった時にも同じこと言われてるから、それ言われるの嫌だから毎日練習してるのそうっすね。でも私の方から言うと文字あんまテンポ出してないなと思ったから、完全にこっち側に合わせてたの。もっともう自由に載せてるのかなと思ったから、あんまり刻んでるって思ってなかったから、その刻みを合わせようとは思ってなかった。そうですね、僕は結構合わせようと思ってましたけどね、逆にそれが合わせようとしてくれるよりも刻みを出してくれた方が良かった。そうそう、
その僕がねこれだったら合うっていうやつはあったんですよ。合うっていうか、そうそう、それはやっぱりでもじゃあ後で録音見てみようか。でとりあえず片付けよう。はい、終わります。これサムさんも最後来てくれてありがとう。